ディアをお送りいたします。フィンランドを代表する作曲家ジャン・シベリウスが祖国への愛国心を込めて作曲した交響詩フィンランディアはその壮大な思いから聴く人に勇気と希望を与えてきました。今回の大会提供花火は他国からの圧政に苦しみながらも自由と独立を求めて立ち上がり苦難を乗り越え一歩ずつ勝利に向かうフィンランド国民の誇りや愛国心を花火で表現します。重厚感のある旋律に合わせて静かに花火が打ち上がり徐々に激しさを増しながらフィナーレでは輝かしい未来を想像させる歓喜の花火が打ち上がりいつの日か地球上から争いがなくなり平和の光が世界中に届きますよう大曲から願いを込めて打ち上げます。大会提供花火は年間スポンサー企業エイブリ株式会社大和証券株式会社交通券秋田エプソン株式会社東日本旅客鉄道株式会社秋田支社株式会社大山バイオマスエナジーアネスト岩田株式会社秋田工場天馬ジャパン株式会社 TDK 株式会社レッドクリス以上10社の年間スポンサー企業様と大曲の花火実行委員会の提供でお送りいたします。それではどうぞ。